こんばんは、こんばんは。名前呼ぼうと。名前呼びます。南京パープルアイ、怪盗カノン、カッツ、西武ドーム、ユキヒロ、ムツミ、ホーガン、カツ、ケン、ゴマ太郎、ムクス、メソタン、ケンゴ、クニ、ユウ、シンタロウ、アルファルファ、ナカ、ヒロくん、リク、ケイパパ、チャチャ、ケンゴ、ハート、ありがとうございます。ケンジ、ウヨリ、ユユ、シッシー、愛知の神、アキラくん、リゾリン、メソタン、リキッチ、マーさん、コジオ、ムツミ、ありがとう、ありがとうございます。ハッピータン、秋山ベイベー、南銀、レイ、ルンルン、大空、嘘、待って、今気づいた。読み方いつも間違えてた、ごめんなさい。大工って私読んでた。大空、ごめんなさい。ウォッカ、モッサン、DF、わたわた、ひとり、モモベル、姫、ワカチン、アツシ、イツツ、コジオ、イチミ、イブニール、ユキング、中丸さん、カタツムリ、キミちゃん、眉毛怪人、コジオ、コンカッセ、ヒデカズ、フェンリル、ケンタン、眉毛怪人、モト、ムテ、ビスキーカメ、カクフミ、中丸さん、ヒデちゃん、覚えてますか？覚えてます。いつもより目が大きいでしょ、多分ね。顔が近いからかな。ニューズル、あ、花束ありがとうございます。ケーパパ、ギッチョ、ケンタンチ、ケン、わたわた、ありがとう、ありがとうございます。ニーザのハイジ、ディノッツ、大文治、ニコル、メソタン、眉毛カイジさん、ありがとう、ありがとうございます。なんか面白いね、ありがとう。場所を、あつし、よし、読んだ。ありがとうございます。そう、私最近前髪切ってなくて、もうだいぶ長くないですか？やばい、今日も動くからソファーの音がしちゃう。これでも一応ストレートアイロンでこうふんわりさせてるんですよ、前髪を。長いよね。長くてももっとくるんってすればいいんだけど、横から見た時に前髪がこうやってなってるのが嫌なんですよ、私。こうやってパツーンにするよね。いいと思う。ありがとうございます。さあ、やはい、結構伸びたね。伸びたのだから目に入っちゃうんだよね、なんか最近痛いのね。ね、ハッピーさんは私のこの足元で寝てます。ね、だいぶ伸びたよね。パラパラさせたいの。そう、なんかね、まあでも自然な前髪にしたくて、今もう上の方を止めて前髪の量を少なくしてるし。そうなの、さや元気、元気。元気よ。カーラーはそう使わない、使ったことないんですよ、私。あのピンクとかのだよね、なんかサザエさんが使えそうなカーラーだよね。使ったことないの。キタロクラスに伸ばしてみれば。やだ。え、キタロどのぐらい長いの、わかんない。ケボバさん、ハートありがとう、ありがとうございます。ナミクゼチもありがとう、ありがとうございます。デカバラさん、コバン、ありがとうございます。パツン、そう、いつも自分で切るとパツンになっちゃうからね、パツン以外切れない。こうやって縦に切ってても結局パツンになっちゃうのよ、片目が隠れるくらい。で、配信する前にちょっと自撮りをしたんですよ。前髪ない方。そしたら
やっぱり眉毛の主張激しいし、おでこが主張激しくて、あの無理でした。配信だとなんでこんなにさ、おでこの主張が激しいの？今適当すごくない？もうなんか光るもん、私のおでこ。やっぱだいぶ印象変わるよね、こうやって適当に前髪。画面が近いから。いやそれでもね、私ね前髪おでこが広いのよぶり見た大人っぽくなってる。久しぶりかなねえ、なんで前髪あるないの大人っぽさが変わるんだろうねふふふふ。似顔絵にするとおでこにキラーのタイス絶対入るおでこでこれでさ、急に前髪戻すとすごい違うよね。全然違う。しかも長いし、一気に違くない？なんか重く感じるデコピンしたい。ダメ私が倍にしてやるすごい犬が鳴いてる一緒変わるよね。そう変わるの。眉が見えてて表情が明るく見えてる。そうなのか。眉毛出していこう。そう眉毛別に太くないのに、あのちょうど前髪の長さが眉毛に隠れてるから、なんかすごい濃く太く見えるんですよ。でこ出しできるアイドルはつ。そうなの。でも結構アイドルのオーディションとかっておでこ見せてくださいって言いますよね。私も SK のオーディションのいつかな、二次審査面接の時言われました、あの前髪上げてくださいって。ああそれ本当に言われるんだってその時思ったもん。何を見てるんだろうあれかな、前髪上げない人いるのかな、嫌で。あれですよ、私が歌えませんみたいな感じのなんか気持ちかな。なんだろうね、目の印象見やすい。これかもだけ眉毛で表情を見せて。ああ最後の最後に言われるんですよ、帰り際に。あそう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 、そうだ、ラストアイドルさんの最終とか面接の時も言われました。なんだろう、気になるねなかなかそんな人いないね、歌えませんわ。そうやな、おでこ上げない人もいなさそうだね。さすがに従うよねミジカラとか、あー私ミジカラないからな、おでこの広さの確認何の意味があるんだろう。つんくさんも見るらしいね。あーやっぱそうなんだ、聞いてみたいね。愛知の神さんありがとう、ありがとうございます好き見られちゃってるのもあるらしい。そうなの。うちはい単純に顔立ちが見たい。ああそうなのか、変に考えすぎか私がうん面白いのねこんばんは、こんばんは。すごいね
すごい。SK におでこ枠あるの？わかんない。そしたらみんなあるよね。顔の形を確認して。確かに私卵型だからな。前髪上げると余計わかる。ハッピーだ。あ、そうだ、この間メールでね、ハッピーさんの口呼吸の音について話したんですけど、その皆さんからのメールの返信がすごい優しくて嬉しかったです。ありがとうございます。ハッピータンはいいんだよ、サイヤはいいんだよって言ってくれて嬉しかった。島民の方からねそう言われなきゃちょっと私心が折れちゃうから、さすがに。ハッピータン、ハッピータン私の命より大切な子なので。あ、そう、ニースさんのブログも読みました。ハッシュタグにあったので読んだら笑っちゃいました。兄さん名前を出してくださって嬉しかったです。私とハッピーさんのお名前、いやまさか兄さんにハッピーさんって言われると思わなかったのでびっくりした。しかもハッピーさんですよ、ハッピーじゃなくて。いいですね、多分皆さんもハッシュタグでハッピーさんって言ってたからかな。よかったね、ハッピーさん、私の好きな方に名前呼ばれて。ハッピーは分かんないよね。ブログで高まった、それは私もよ、一緒よ。ハッピーさん認知されてた、そう、すごいよね、ありがたいね。まああの時はね、実況配信の時で DMM さんでも放送されてたので、そりゃメンバー見てるよね。申し訳ない、本当にうるさいって言ったらハッピーさんからしたらかわいそうだけどね、分かんない人はうるさい何って思っちゃうからね。本当にいびきに聞こえるんだねこれって。いびきか、そうだよね。スクラングレックさんのツイッターにも書いてあった、あ、見た、入内島さん、入内島さんとハッピーさんだったっけ。嬉しかった、初めて乗ったかな私、写真と文字一緒に。ハッピーさん踊ってた、そう、スタンドバイを踊りました。慎太郎さん、ハートをたくさんありがとうございます。ハッピーターン、他が静かだと目立ってしまう。確かにみんなの配信静かだもん。そりゃそうよな。ハッピーターンの病院も行きたいんだけどね、行けないね今はね。うん、最近猫がテーマの漫画が多いから。そうなの、全然知らなかった。ちょっと私本当に鬼滅の刃のうずいさんに恋しちゃって本当にどうしようって今思ってるんですよ。なんかネットで調べたら善逸とうずいさん好きっていう方がたくさんいた、この2人ペア、2人ペアの名前なんて言うんだ、なんか書いてあった、忘れちゃった。本当にどうしよう、ちょっとやばいかもしれない、やばい。あ、ん？佐保さんとの共演を楽しみにしてます、ありがとうございます。そう、私も楽しみ。柱は富岡さん、いや富岡さんも好きだよ。でもあの漫画を読んでちょっと上に行ってしまったうずいさん、うん。いや、あの髪型の変えた後の変わりようが私のドストライクだった、うずいさんだった。いや走る、あー言っちゃいけないわ。見てない方もいるんだった。え、そう、本当にどうしよう、髪型ってやっぱ人を変えますね、すごい危ない、言いそうだった。見てる方がたくさんいると思うけど、いない方がね一人二人いるかもしれないので、
全巻セット買おうかな、ぜひ。そう、なんかメールの返信でも気づいたんですよ、フェアリーテール見てる方います？なんか鬼滅の刃はみんな見て、あ、続けて見てくださってると思ってだけど、フェアリーテールあれあんまりいないと思った、確かにと思ったんだ、メールの返信見て。本当だ、地獄だった。402日目、402日目っていうの、ありがとうございます。ねえ煉獄さん本当に男よ。そう、そっちの男、もうエルフマンと一緒よ、フェアリーテールの。